ね、俺引いた。俺の今の、俺の今見えてこのなんだこの割烹着きたおじさん、頭これに無理やり帽子かぶって、こういう割烹着きてる名物おじさんいるよな。熱中症対策でな、外、いや帽子はダメ、かぶんないと暑いから熱中症になっちゃう。体がでかすぎるだろ。まあ俺に逆らったらこいつが吹っ飛ばしていくかんな。うちの鉄砲玉なんだから。ネジ遅くね？なんかさ、ネジさ、わけわかんない事件にめっちゃ巻き込まれない？巻き込まれますね。なんか、なんだっけ、おじいさんがなんかちょっと買い出し行ってきますって言って1時間ぐらい帰ってこなくて、すいません道端で倒れてるおじいさんを病院まで届けてきましたとかちょっとなんかすいません、ちょっとこの用事済ましてきますって言って2時間ぐらい帰ってこなくて、どうしたって言ったら迷子の子供をお父さんとお母さんのところまで届けてましたとか、マジでそんなんばっかなんだよね。マジで普通出くわさなくない？あいつ俺が知ってる限り3つぐらい出くわしてるからな。黄昏ながら雑談すっか。主人公だよ。何やってんのお前、顔から水かぶってんだけど、キチガイじゃんネジいいよ、おめえナスディみてえにさ、なんか命ある企画根性もあるしさ、パワーもあるから。なんか今、うん、あのなんか気配がして、うん、車調べようとしたら泥棒じゃねえかそこまでするんだったらここ来ればいいのにねあ、なるほどなんか俺の少女らしき人がネジのこと後つけてって車を調べようとしたからやめてくださいって怒ったらしい。俺の車じゃねえからいいやストーカーされるのネジとかもとだから。うん、最悪お前じゃ倒さなきゃいけないぞ。ネジは一回さ、ネジ工場で大きい機械に巻き込まれて背中にあれだよね、はい、あ、ぐちゃぐちゃになったなんだっけ、あいつが花山香るぐらいの傷あるもんなお前男たち掘ろうぜめちゃくちゃかっこいい。もうだってさ、この道で生きていくってなったら別にさ、背中に守り合ってわかんねえじゃん。うん、そうですね、ネジ男たち掘ってさ、ビビらせようぜこいつ気合入りすぎだろみたいな。なるほどじゃあもうさすがにもう深くなっちゃったから、ネジ行ったら死ぬ、溺れて死ぬ。あいつこの前沖縄で溺れて水中で撮影してたんだけど、ネジ溺れて鼻から血出しながら動画撮ってたからなお前なんで命大事にしろって言ったら、いやでも僕の仕事ってなんだろうって思って、鼻から血出しながら俺の動画撮ってたんだよ。お前やめろって、そんなんで死んだら俺が悪者になるだろうってなるぞ。ガチだからね、鼻から血ボタボタボタって垂らしながら水中でニコって笑ったのそしたらそのニコって笑った瞬間、鼻からビューって血が出てで、なんかそのインストラクターの人に、危なかったらその手でバッテンマークつけてくださいって言われてて、もう鼻から血出てるからみんなめっちゃ聞いてんの、大丈夫大丈夫みたいな。だけど固くなりバツ押さなかった、丸ってやってた、鼻から血出しながら